回回ると何か違うのかなっていう。コンスタントにどれぐらい出すって目標あります？週に1回は必ず出すっていう目標はあって、ちゃんと自分の納得したものを出そうっていうので決めてます。まあ、素敵です。再生回数の目標はあります？コンスタントにこれぐらい回したいな。目標は10万回ぐらい。回せるといいですよね。10万回回って、一気になんか回り始めた感覚があって、自分の中で。10万回回ると何か違うのかなっていう、なんか10万回をちょっと目指そうかなって思いました。